おはようございます。町田市議会議員の藤田岳です。今日も暑いですね。朝から本当に暑い日々が続いております。今日は昨日ですね、この小山田の地域の方から、この先の道路がですね、陥没している、そして倒木があったということで今現場を見に来ました。そして今日これから市役所に行きますので、その状況を伝えて改善していただきたいと思っております。それにしてもまだ午前中は朝なんですけども、本当に暑いです。熱中症警戒アラートも出ておりますので、皆様今日一日も熱中症に気をつけてですね、お過ごしいただければと思います。現場からのレポート、藤田岳でした。今日もよろしくお願いいたします。